今回森のはんこ屋さんが旅をするのは白壁の町倉敷。実はあるイベントに参加するためにやってきました。お迎えのバスに揺られてやってきたのは熱狂的なファンがいるカモ井加工紙。文具店や雑貨屋さんでよく見かけるマスキングテープを作っている会社です。今回はここの工場見学のツアーに当選したので勝手にレポートしたいと思います。工場内にはショールームや資料室も併設されていて、主力商品とともに会社の歴史が展示されています。もともとはハエ取り紙の生産から始まった会社なんですね。工場で生産過程を見学したらマステに合う消しゴムはんこを彫ってみたくなったので何個か彫ってみます。
工場見学が終わりましたが、実はまだまだ楽しめるイベントが用意されています。倉敷の町のところどころに掲げてあるこの旗印、これは工場見学のツアーに参加した人が限定のマスキングテープをゲットできるお店の印なんです。Let your hair down. Dirty water is popping over here now. Get up and out your chair now. CT is popping over here now. Get loose and let your hair down. Dirty water is popping over here now. Get up and out your chair now. I never roll with a king, the kicker hold his own. Round here, any king is getting overthrown.というわけで、カモ井加工紙のマスキングテープの工場見学と倉敷の街の観光が一度に楽しめるツアーを堪能しました。ちょっと楽しくて食べ過ぎてしまいましたよ。晩ご飯だけで3回食べましたからね。マスキングテープなんですけど、最近の工場はオートメーションで全部機械が作業をしていると思っていましたが、かなりの工程を手作業でやっていたのが驚きでした。一つ一つに愛情が込められている商品なんだなと感じましたね。また機会があれば参加したいですね。それではコラボ商品の夢を見つつ、また次回お会いしましょう。バイなら。